狙った場所良かったですけどね、はい、ちょっと青木にしてみると出てこないのかなと思いながらの走り方でしたからね、はい、もったいなかったですね。受けるアクションは入れてます。ここにキーパーが出てきました。渡辺、また渡辺です。でガブリエル・シャミュエルがキーパーに行ってましたんで、岩田はちょっと浮きました。どうしたアンデルソン・ロペス、ポスト反転だ。左にエウベルがいる。マルコス・ジュニオルも入り、水沼にやります。ナイスキープ、見事な決定。まずですね、マリノスのここです。この反転ですね。アンデルソン・ロペスが反転したことによって状況がガラッと変わりましたから、まあ、確かにちょっと出てますけどね。